ただダンもちょっとなんか一個怪しいの見っけて、これなんだけどさ、これダンがプラス1取ってる時ってこれ画道剣レンガなんだよな、ちょいダメ画道剣これレンガになっててプラス1取れて、あー赤玉が邪魔、これがレンガで、まあ赤玉が出るともう無条件でレンガなんだけど、プラス1まではレンガになると、でプラス2は取れないんだけど、確かにホワイトポジションないで、プラス2以上は取れないんだけど、プラス2のところで相手が暴れようとしてくると相打ちになると、相打ちになると赤玉が邪魔だけどで相手キャラにもよるんだけど、相打ちにならずにカウンターヒットになった場合、相手のコパンが短いとかで相打ちにならなかった場合は、なんと A パンに行けると。でここ相打ちが取れる限界までビタメすると、ここプラス3取れるんだよね。相打ちが取れる限界がプラス3フレームで、プラス3ってことは相手が4フレキャラだったらもう一回しゃがみダイパンいけるんだよ。これお分かりですか、これ何が起きてるか。でこの連携なんか結構怪しくて、そうこのなんかまあビダメするフレームとか、まあそもそも相手が4フレキャラじゃないと結構割れるポイント増えるんだけど、相手が4フレキャラで、まああと赤玉が出たりすると有利フレーム変わったりしちゃうから、てか赤玉が出るとむしろ有利フレーム減っちゃうんだけど、まあその代わり絶対レンガになるんだけどさ、こう画道剣ビダメうまくやるとこの距離作った時点で全部3フレ潰しみたいな連携が組めそうなんだ。あとはプラスフレームによってしゃがみダイパンが届かなくなる距離があるから、だいたいプラス6フレーム以上取ってるとしゃがみダイパンが届かない。今のがギリギリかな。今多分この距離だともうしゃがみダイパンが届かなくなっちゃう。多分この距離だとしゃがみタイプはどうか、画道剣が多分ここだともう届かなくて、でただプラス7フレームだから立ちダイパンでも3フレ潰しになるから、こことか今全部3フレ潰しだ、暴れたらクラカンするし、てか、なんなら A パー入るし、暴れたら。なんで、怪しそうな連携が見つかる。いや、無事。お、いう研究しがいがありそうなルートが見つかったと。もしかしたら、本当に慣れれば、全部3フレ潰して連携組めて、相手がトリガー発動中で無敵技がないって状態だったら詰ませることができる。無事
いや、多分そんぐらいだと思う。実際、なんていうか、プラス、ビダメしてプラス1からプラス3の間に収めれば、まあ、有利フレームだからいいんだけど、ベストなのがプラス3だけなんだよ。だから、1フレーム用しか。まあ、ミスっても 25% で赤玉が出るってのと、プラス2とプラス1でもまあごまかせる。じゃあごまかせる。ただ、コパンで暴れられると、ただまあ距離離れてるからコパンで割り込まれたところで、あんまり痛いのもねえんだけど。なんならタイミングによっては相打ちになるし。っていう感じで、なんか結構こう、暴れても、大概相打ち以上になってたりするんだよ。なんかカウンターで食らった時の当たり方によっては、A パーにも入るし。で、結構まあ、当たり方でわかるんだよ。A パーに行けるかどうかが。このしゃがみ台パンの当たった位置で。ただこの相打ちになった時に、とっさに立ち台パンで、コンボにできるかどうかが。相打ちになった時、プラス12フレーム取れてくからさ、これ。めちゃくちゃ有利なんだよ。本来、なんか割り込めるタイミングとか、離せるタイミングとか、でも、25% で赤玉出ちゃうと、割り込めなくなる。レンガになるし、キャラによっては無敵技も赤玉で潰されるから。持続が無駄に長いから。多分これ、剣とかだと、これ多分剣だとね、EX 勝利をぶっ放しても赤玉出ると相打ちになる。これで赤玉が、ああ、赤玉この距離はそもそも連眼になっちゃう。連眼になっちゃいますよ。赤玉がいい感じのタイミングで出ない。再現できねえわ。まあ、赤玉が出た時に EX 昇竜で割られてると多分相打ちになる。大概どっかで暴れられても潰せてるから結構強そうなんだよ。で結構ゲージももりもり溜まるし、多分しゃがみ台パンだけでも12回ぐらいガードさせればゲージ1本溜まると思う。12回で、ガード剣が、ガード剣いくつだろう、15回かな。赤玉邪魔だめだ、赤玉が邪魔だからこれは検証できない。その上でこれでループできるからね。今のところはまだちょっと要研究ってとこが、多分研究しがいはありそうな気がする。少なくともとりあえずプラス1までだったらレンガだからやり得なところある。今までのだったらあそこで挑発キャンセルコパンでやってたのが、キャンセル画道剣からコパンって画道剣一発挟めるから、しかもレンガで、とりあえずあそこをちょいダメ画道剣一回やるのはお得な気がする。相打ちだったらコンボだし、カウンターだったらエヴァだし、一回画道剣だけはとりあえずやりとく。